います。今から行きます。どこ行きますか？これはパキスタンとドバイの旅行。今回のはパキスタンの旅行、アブダビの旅行ね。とりあえず一番はパキスタンの旅行でございます。行ってるのは私の友達2人で。じゃじゃじゃーん。今回は初めてですか？パキスタン。初めてです。なんでパキスタン選んだの？はい。アリさんの規制に便乗させてもらいました。そうですよ。はい、パキスタンじゃなくて海外初めて。それでパキスタンが初めてになる。そう、パキスタンが初めてになります言われたですよ。それの意味は一番ベストの旅行にしないとダメです。だから今から3人でパキスタン行きましょう。関西からでも飛行機乗ることできるけど、韓国から飛行機乗ったの理由はいろいろあります。関西から行くとだいたい7万から8万ぐらい高いです。韓国から行くと安いですよ。そこで韓国も楽しみにことはできるで。だから韓国から行ってもいいけど、もう時間がなかったらそのままで行ってもいいです。私たち行くのはイテハードで行くで、イテハードはもうエミレーツとほぼ一緒ぐらいの飛行機会社けど、ちょっとだけでもやっぱり韓国にも行ったらいいな、ちょっとだけも節約してお金は飛行機の7万から5万ぐらい大きいですよ。それでホテルでも泊まることできます。では今から飛行機の中でチェックインします。Okay, 24C 20, 21, 22, 23 23 and 24。これは 24C でございます。とりあえず荷物は入れます。まあ飛行機に入ったよ。けど今の飛行機のところで大体見ると外人ばっかり。外人言うで、私も外人けど中東の人が多いで、もうマナー的にみんな悪いよ。そのぐらいうるさくなるね。ほんまに彼らも中東のいろいろな国の人で、外はこういう感じになります。ここから出るとこれ1人可愛い子ちゃん、2人可愛い子ちゃん、その後にここはかっこいい男。今日は両手に花あると思ったけど、もう1つしかないね。右手に花が2つある。右手がいっぱいで行ってます。ここが私たちの飛行機で、そうだからここからもうだいたい8時間20分ぐらいの飛行機で、8時間20分ぐらい着いたらアブダビに着きます。みんなちゃんと日本で見てない映画を見ながら行こうかな。はい、それしましょう。じゃあではではご飯の時間だ。ご飯が来ました。これでご飯、こちらはチキンで、こっちはパスタでベジタリアンでございます。私がパスタにしました。とりあえずチキンの方が開けます。これはチキンのメニューでございます。こちらは何ですかね。デザートとサラダでございます。あとは飲み物。僕のところ行くとパスタでございます。パスタははいパスタ型。ベジタブルパスタシェアしません。あげません。めっちゃいい匂い。はい、ではでは。ミネさんの言うこと聞いとけばよかった。アブダビにするんだけど、これから外に行きます。ちょっと